のお客様、操縦席よりご案内申し上げます。失礼いたしました。ご搭乗のお客様に、重ねて操縦席よりご案内申し上げます。本日も私どもスターアナウンスメンバー ANA 東京国際空港行きにご搭乗いただきまして誠にありがとうございます。当機は離陸の準備をすべて整えまして、滑走路の近くまでやってまいりました。しかしながら、本日東京国際空港周辺大変混雑しておりまして、私どもの関西空港の離陸時刻が8時23分に制限されております。離陸まであと7分ほどかかる見込みでございます。どうか離陸までもう少々お待ちください。本日関西空港を離陸いたしまして、東京国際空港までの飛行時間は51分を予定しております。東京空港に近づくにつれまして、本日は東京空港周辺にあります前線の影響を受けて強めに揺れるとの報告を受けております。東京国際空港降下を開始した際にはベルト着用際に点灯させることもございます。飛行機大きく揺れましても飛行の安全性の方には全く影響ございませんが、どうかお客様ご自身の安全のためにシートベルト着用際点灯の折にはシートベルトを腰の位置でしっかりとお締めてくださいますよう安全運航のご理解並びにご協力をお願い申し上げます。東京国際空港周辺の天候は雨、地表気温は摂氏23度とただいま最新の報告を受けました。また皆様をこの飛行機は第2ターミナル65番ゲートへご案内いたします。それでは離陸までもうしばらくかかりますが、どうかご辛抱ください。本日のご搭乗を重ねて御礼申し上げます。どうもありがとうございました。失礼いたします。
待たせいたしました。まもなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。小さなお子様をお連れのお客様はお子様をしっかりお抱きください。一人でお座りのお子様のベルトも保護者の方がもう一度お確かめください。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We are now ready for takeoff. Please make sure that your seat belt is securely fastened.